はい、皆さんこんにちは。全盲の YouTuber アナちゃんこと穴澤祐介です。チンアナゴのアナコです。本日は水曜日、面白福祉の時間です。さあ、今日はですね、日本の福祉の素晴らしさについてお話ししたいと思います。ね、日本の福祉の素晴らしさ、ね、どうですか皆さん、日本って福祉が進んでる国だと思いますか？いやー、先進国の中ではかなり遅れている方でしょうっていう感想を持ってない？ね、持ってるよね。そうなんです。日本人は割と日本のことよく言わないのでっていうのもあると思うんですけどね、そういう国民性みたいなのもね。日本は福祉遅れてるよって思ってる方いらっしゃるかもしれないんですけど、私はね、必ずしもそうは思っていないっていうお話をしたいと思います。私3年前にフランスに行ってきましたね。で、私そのしょっちゅうね海外に行っているわけでもないし、障害者の当事者ですけど、福祉学問としての福祉の専門家でもないので、これ一個人の感想ですよ。そう、一個人の感想として、述べたいと思いますけど、その3年前にフランス行ってきて、そのパリの鉄道駅とか空港とか、そういうところも歩いて、率直に思ったのは、日本ね、いや結構福祉素晴らしいんじゃないのっていう感想を持ったんですよ。ただフランスの福祉のあり方と日本の福祉のあり方はかなり違いはあります。まずね、フランスの福祉の素晴らしさという意味で言うと、パリの街を歩いてると、もう本当に私が猫を杖持って歩いてると、みんなこう歩く道開けてくれるし、で立ち止まってれば大丈夫って声もかけてくれるし、電車に乗れば席を譲ってくれたり、手すりつかまりなってこう教えてくれたりとかみたいな感じで、本当、そういうこう何かな、声をかけてくれる、動いてくれる、譲ってくれるっていうようなね動作は本当に日本の数倍、そういう、だからソフト麺っていうのかな、ソフト麺って給食で食べるやつじゃないんですよソフトね、そう、ソフト、ハードとソフトのソフトね。そう、そういう面ではすごくね、やっぱり意識が高いっていうのかな、そういうのはあるのかなって思いました。ただですよ、パリですら鉄道駅、点字ブロック敷いてない駅たくさんありました、ね、でもって日本ってこう電車の駅とか空港とかで音声の案内が流れるじゃないですか。まもなく1番線にどこどこ行きがね、10両編成で参りますとかね、でこの電車はどこどこでその、海賊の待ち合わせしますとか、そういうアナウンス、結構細かいアナウンス流れますよね。あの案内がすごく私たちにとっては助かるわけなんですけど、そういう案内がねほとんど流れませんパリ空港も駅も、だからつまりハードの面では日本ってものすごく進んでるんですよ、福祉では。で確かに日本ってね、声かけてくれる人とか少ないし、その声かけようみたいなキャンペーンみたいな感じのああいうのもあるけど、だからこう、多分ねこうだと思うんですよ。日本の福祉って障害者がね、自分の力で歩ける、自分の力でこう歩んでいくサポートを、してくれるっていうのかな。でもこれってすごくね大事なことかなとも思うんですよ、でフランスで一番最後の日にね、向こうのフランスのその視覚障害者の方とかともお話をする機会があったんですけど、フランスの人はフランスの人で日本のねこういう福祉のこういう充実しているハード面にすごく憧れをね持ってるみたいです。でも一方で一番感じたのは、そのフランスの
福祉、日本の福祉、ちょっと質がだいぶ違いますけど、お互いが学び合えばね、もっともっといい世界が生まれるのではないかなっていう、まあそんな感想を持ちました。今日のお話面白かったなと思ったら、いいねボタンをぜひ押してください。そしてチャンネル登録もよろしく。はなちゃんでした。